紀一君、はい、鈴木君。自民党山形2区の鈴木紀一です。本日は質問の機会をいただきましてありがとうございます。また河野大臣には大変お忙しいところ、ご対応いただき、また役所の皆さんも、本当にありがとうございます。まずはじめに、昨年の、台風、数々のですね、台風の災害復旧、また今回の新型コロナウイルスへの対応など、防衛省自衛隊の皆さんにおかれましては、気が休まる暇がなくですね、活動されていることに心から敬意を表したいと思いますし、ただまたその一方で、本来の自衛隊の任務である日本の平和と安全を確保するために、中東をはじめ世界中で緊張感を持って活動していただいていることにもですね、本当に敬意を表したいというふうに思います。で、私からちょっとこれ質問通告はしておりませんが、いざという時の備えとしての自衛隊でありますので、今回の例えばこの新型コロナウイルス、こういった事態において隊員の皆さんへの健康管理、これについては通常の民間人以上にですね、やはり気を使っていただきたいというふうに思いますが、これについてちょっと大臣のお考えいただければというふうに思います。河野防衛大臣。本日ダイヤモンドプリンセス号あるいはチャーター便で帰ってこられた方々の生活支援など業務が終わって今隔離停留に入っているものを合わせると自衛隊員全部で739名、このコロナウイルス関連で任務に当たっているところでございます。ダイヤモンドプリンセス号のように感染している可能性のある方と向き合ってその PCR 検査の検体を採取する、そういう業務に当たっているものもおりましたので、そうした感染の可能性がある場所で勤務しているものにつきましては、すべて業務終了後に PCR 検査を行った上、14日間の停留をする、そこで何事もなければ勤務に戻る、そういうことを徹底をしているところでございます。自衛隊はあくまでも助ける側になければなりませんので、感染して助けられる側になってしまっては、自衛隊としてそれはいかがなものかと思います。感染者が出ないようにしっかり当たってまいりたいと思います。鈴木君。すいません、通告なしで質問させていただいたにもかかわらず、ご丁寧な答弁ありがとうございました。全国各地で訓練に当たっている隊員の皆さんについてもですね、緊張感を持って臨んでいただきたいというふうに思います。で、昨年1年間外務大臣政務官として河野大臣の下で仕事をさせていただきました。10カ国ぐらい訪れることができましたが、どこに行っても感じますのは世界のパワーバランス、これはすごい変化をしてきているなということであります。で、特にその中で感じるのは中国が力をつけてきていまして、世界がどんどん、これ中国だけではありませんが、パワーバランスが変わっていることによって不安定化をしているなということも思う一方で、やはり海外の軍当局との意見交換、そして情報共有、これをますます進めることも一方では大切ではないかなということも、外務省の立場で各国行かせていただいて感じたところでありました。でも私が今回1個目質問させていただくのは、自由で開かれたアジア太平洋、そしてその実現とですね、極めて重要だというふうに思っています。で、防衛駐在官の数を今以上に増やしていくべきではないかなというふうに思いますが、このことについて の現状とですね、そして今後河野大臣の下でどのようにしていくおつもりであるのかということをお伺いをいたしたいと思います。河野大臣。各国との防衛協力を進めていくというのは、これは非常に重要なことだと思いますし、そういう中で防衛駐在官が果たしていかなければいけない役割というのは大きいと思います。今、世界各国の在外公館に防衛駐在官70名配置をしておりまして、これは2014年から18年の5年間に21名増員をするということで、そこで一つの山がございました。今年度もブルネイと EU の代表部、これは兼轄でございますが、送ったところでございます。
人員のリソースというのも、というわけにはいきませんが、それでも少しこのリソースと相談しながらですね、必要と思われるところにはきちんと送り込んでいきたいと思っておりますし、まあ、今、兼活をしているところでも、独立した防衛駐在官が必要なところについては、少しずつ検討して広げていきたいというふうに思っているところでございます。鈴木君。前向きなご答弁であったというふうに受け止めさせていただきたいというふうに思います。でぜひその観点で私からお願いをしたいのは、やはり語学の問題とかさまざま当然あるんだというふうに思いますので、そういう視点でやはり自衛官も若い頃から、教育をですねやっぱりより強化をしていくべきさまざまなこれ災害対応で出動回数が明らかに最近ですね増えて、休む暇もないぐらい増えているというふうに認識をしておりますが、また同時に国際協力活動など世界の厳しい環境の中で言いますのは、隊員がですねこの身につけている被服について、これがですね国内生産をできるだけというか確実にですね国内で製造されていくということが前提の体制であるべきではないかというふうに思います。というのも当然これ制服も作業服もまずは偽造されないということが当然大切だというふうに思いますし、そしていざというときにどんな作業をするにしてもどんな任務に就くにしてもやはり我が国のものを身につけているかどうかというのは、私はこれは士気に関わってくる問題ではないかなというふうに感じるところでありますので、ぜひこれ、隊員のですね、皆さんが身につける内で生産されたものであるべきだというふうに考えますが、河野大臣の所見をお伺いいたします。河野大臣。政府調達には WTO のルールが適用されることになりますが、自衛隊の制服のようなものは安全保障上の理由から適用除外ということにもなります。そういう意味で、これ、海外で作りますと、同じようなものがテロリストに横流しされると区別がつかないというようなことがございますので、悪用されるのを防ぐためにも、必要だと思われるものは、この使用書の中に国内で生産ということを明記をしております。ただ、その靴下とかですね、靴とか、そういう、露出がどちらかというと少ないものについては、国内生産という規定を設けておりません。設けてなくても国内生産のものを調達をしているものもございます。そこは安全上必要なものについては今後も国内生産をしっかり維持してまいりたいと思いますし、WTO のルールにのっとってやっているものについても国内メーカーに頑張っていただいて、ぜひ受注していっていただきたいというふうに思っております。鈴木君。今の議論はですねそういう答弁なんだろうというふうに思いますが、私はやはり例えばこの作業する際に履く半長化ですね、もしくはネクタイ、これも日本国内で製造することが不可能ではないものでありますから、現状国産を使っているというふうには認識をしておりますけれども、やはりここもですね防衛省の物品はできる限り国内で製造するんだということで、私は使用書にしっかりと書き込むべきではないかなというふうに思います。ただこれはもちろん議論もあると思いますし、さまざまな理由でですね、今の使用書になっているんだと思いますが、ぜひこれからもですねちょっと問題提起をし続けていきたいというふうに思っています。そしてもう一つは次の質問に移りますが、その日本国内でもですねこれ今回例えば繊維産業ということでありますが、ベンチャー企業の中に、新しい繊維を開発できた企業というのがあります。で私の地元山形県の、鶴岡市というところにスパイバーという企業、これベンチャーでありますけれども、これがあるわけですが、これは何を開発したかというと、米軍もしくは NASA がずっと開発しようと思ってなかなかうまくいかなかった、人工的に作られた蜘蛛の糸ですね、人工蜘蛛の糸というのを、開発に世界で初めて生産に成功したという企業があります。で現在、その企業どうしているかといいますと、洋服メーカーと提携をして、新商品の開発ということをやっているわけですが、
本来、これらの新しい技術が生み出された際に、国内産業と防衛省がですね、しっかりと連携をして、例えば新しい技術はどういった装備品に活用が可能であるのかどうかといったですね、連携をした装備品の共同での研究開発をもっともっと進めるべきではないかというふうに思いますが、ご答弁をお願いいたします。防衛装備庁武田長官。お答えいたします。近年科学技術の著しい発展を背景といたしまして、防衛技術と民生技術のボーダーレス化が進展をしております。防衛省といたしましては、防衛にも応用可能な先進的民生技術を積極的に取り組むことが大変重要であると考えております。このため私どもといたしましては、高い技術力を有する先生ご指摘のようないわゆるベンチャーといわれる企業を含めて、民間企業との連携を推進する取り組みを実施しているところでございます。具体的に3つ申し上げます。1つ目は、平成27年度から新規性、独創性、または革新性を有する基礎研究を育成する安全保障技術研究推進制度を実施しております。令和2年度予算案までで約416億円を計上しているところでございます。2つ目でございますが、平成29年度からは進展の早い先進的民生技術の有効性を速やかに実証し、短期間で実用化を目指す新技術短期実証事業を実施しております。令和2年度予算案までで約31億円を計上しているところでございます。3つ目でございますが、これは令和2年度からでございますが、基礎研究の中から有望な先進技術を早期に発掘育成し、新技術成熟度を上げることで実用化へ近づける先進技術の橋渡し研究事業の実施を予定しておるところでございます。令和2年度予算案におきましては約6億円を計上しておるところでございます。防衛省といたしましては、優れた先進的な民生技術を積極的に取り込みながら、部隊が求める装備品等を効率的効果的に研究開発することができますよう、必要な取り組みを引き続き行ってまいりたいと考えております。鈴木君。さまざまな予算があって、共同でですね、いろんな研究をされている、もしくは新製品をということはよくわかるんですけれども、新しい、これ、ベンチャー企業でありますから、その今もですね、やっぱ海外からもたくさんの視察に来ているわけです。で、その技術がですね、やはりどういった用途に、今後、使われるかということは、正直言うとどんな可能性があるかというのは全然わからないわけですし、逆に言うと可能性は無限であるということです。で、特に今回私が提案をしたかったのは、米軍やですね、NASA は宇宙のことでありますからあれですけど、米軍がこれ開発をしようとしていて、できなかったものが、日本国内でベンチャーでできたということですから、そういったことにはぜひしっかりアンテナを張っていただいて、ご支援というかですね、共同で何ができるのかという可能性を、もしくは可能性がないのか、さまざまな観点からこれ探っていただいた方が、日本国の安全保障上私は必ずプラスになるんじゃないかなというふうに思いますので、今日挙げた企業個別にどうこうということではもちろんありませんが、そういった可能性のある企業たくさんあるというふうに思いますので、ぜひしっかりとよろしくお願いします。で、次にですね、これ細かい話になるわけですけども、その自衛隊のこの被覆の発注について、私がすごい問題意識を持っていますのは、国内製造をしようと思っても、今後、なかなか今まで通りずっと国内製造をし続けられるかというと、現実としては国内の繊維産業の事業者数というのが、90年代には5万超えていたのに対して、現在ではもうすでに1万ぐらいに激減をしてきております。で、繊維というのはほとんどが今、輸入品に代替をされている中で、今後もですね、国内製造をしっかりと続けていくためには、この縫製工場が持続可能な形で、次の世代に引き継がれていくということが大切であるというふうに思います。で、地元にですね、自衛隊のこの被覆を製造する縫製工場が1社あります。で、私も何度も見に行かせていただいて、また私の地元には陸上自衛隊の第6師団がありますから、師団長も
その工場にですね、見に来てくださっているわけですが、大体ですね、そこの企業は、5から6割が、今、仕事のうち5、6割が防衛省からの発注で、法制をやっているということになります。で、他社もですね、いろいろ調べましたら、8割よりも多い部分を防衛省のものをやって、工場が稼働しているという企業も多々あります。で、これが100社も200社もあればですね、なんていうんでしょう、入札でですね、厳しくやって価格をということはできますけれども、もう数がかなり絞られてきている中で、今回行って、いつの季節も行くとですね、よく分かるのは、忙しい時期とこの暇な時期というのが、もう明確に分かれます。で、これ、なんでなんだろうということを、よくよく現場の工場長さんなんかに聞きますと、例えばですけど、今までですね、4月に、予算が通った後に4月に発注をかけますから、発注をしますと、大体ですね、被覆の場合、生地の生産にまず4ヶ月から5ヶ月かかります。で、それが終わった後に初めて、この縫製の段階に入ることができるので、実際にですね、これ、縫うことができるのは9月以降となります。で、それで3月まで、要するに納めてくれというのが、普通の予算のこの仕組みでありますから、そうすると納期は年度末で限られていて、結局4月からの大体半年間ぐらいというのは、そんなに忙しくなくて、他の民間需要なんかで対応して、そこから後半に仕事が集中をして、残業なんかも後半にどんどんやるということになっています。で、しかも、企業の経営上、これがコスト増につながるなというふうに思いますのは、その平準化されてないもんですから、倉庫をですね、たくさん持たなきゃいけないんです。一気にこの3月末に納品をしなきゃいけないということで、決まった期間にどんとまず材料が来て、縫製をして、それを保管をしておいて3月に納めるということで、それもコスト増に結局つながるわけです。で、今、国の方でこの働き方改革とか、さまざまなことを言っていますが、ぜひですね、これ、発注のあり方というのを平準化して、これ、工場で、縫製の現場で働く皆さんの、私は働き方改革に資するようにですね、今後とも発注のあり方、工夫をすべきだというふうに思いますが、現状の取り組みなどをお伺いをしたいというふうに思います。武田長官。お答えいたします。防衛省におきましては、先生ご指摘のように、国内において被覆を安定的に調達する基盤をいかに維持していくのかということが課題になっておるところでございます。一方、企業におきましても、業務量が年度末に集中するなど、年間を通じて平準化されていないことから、技能を有する従業員を安定的に雇用することが困難であるといった先生が、これもご指摘いただいたような課題があるものと承知をいたしております。防衛省におきましては、こうした状況を踏まえまして、調達を年度初めに行うことで、製造期間を可能な限り確保するよう努め、企業において業務量を平準化させやすいような調達に、平成26年度から取り組んでいるところでございます。それ以前、平成25年度までは、例えばでございますけれども、第二四半期、具体的には7月以降から本格的に調達を開始していたところが、すでに元年度におきましては、もう4月、5月、6月、第二四半期、第三四半期ということで、年間を通じて調達をするように、そのようなやり方を取ってきておるところでございます。加えて、令和元年度予算からは、企業における製造期間をさらに確保できますよう、被覆調達にかかる予算の一部を、2元年度の国庫債務負担行為として計上しておるところでございます。単年度から2元年度の期間で調達をするというようなやり方も講じてきておるところでございます。私ども防衛省といたしましては、引き続き国内の産業基盤に配慮をしつつ、必要な装備品を適切に調達してまいりたいと考えております。鈴木君。さまざま、これまで努力をいただいているということを評価をいたしたいと思いますが、
今、長官から2か年でというふうな話がありましたが、実際、装備品の更新というのは2か年でできるものではなくて、かなりの年月をかけて、隊員数多いですから、やるというふうに思いますので、せめてですね、そうしたこの長期で見たときに、予算の関係で難しいこと、重々難しいことにチャレンジをしているというふうに思いますが、やはり現場で働く皆さんにとって、一番この働き方改革に資するようにですね、取り組んでいただきたいというふうに思います。でもしあれでしたら、河野大臣も、よければ一言お願いします。はい、河野大臣。自衛隊の調達はですね、大企業、それと中小企業にこうかなりくっきり日極化しておりまして、この大きいところは売上の中で数パーセントしかないものですから、経営者が自衛隊の調達の話をしてもトップはよくご存じない、部門長ぐらいと話をするとようやくあーあーあーということになる。もう一つはこの中小企業の方は自衛隊に依存する部分が非常に大きいんですけども、なかなかこの利益が少なくて設備の更新ができず生産性が上がらないということがございます。しかしそういうところがこうやめますというと調達ができなくなってしまうというものも結構あるものですから、入札その他というルールはあるんですけども、やはり調達の基盤をしっかり強くするということも我々同時に考えていかなければいかんというふうに思っておりますので、そういう目でこれからの調達しっかり見ていきたいというふうに思います。鈴木君。ありがとうございました。あともう防衛省には質問しませんので、もしあれでしたら、いらっしゃらないといけないのかな。そうなんです。わかりました、すいません。政府参考人はもし、はい、政府参考人はもしよければ、大臣がいると いらっしゃらなきゃいけないですかね。すいません、次に時間もあれですので、財務省に一点税関にですねちょっと質問をさせていただきます。私の問題意識、これは自衛官の被服と同様に税関の職員のこれ制服などもですね、当然国内製造であるべきではないかなというふうに思います。というのも、これも偽造されて、私も政務官時代、何度も成田空港、羽田空港、こう通るわけですけど、これ、果たしてですね、制服、万が一これ、偽造されて、悪いように使われたら、すり抜けられてしまうという可能性だって、ゼロじゃ私はないなというふうに感じましたので、そういうことについて、使用書にですね、書けないもんだろうかということなんです。で、多分 WTO 上のルールがあってなかなか難しいということだというふうに思いますが、その点についてもですね、何らかこれから工夫する余地があるんじゃないかなということを、ご答弁は難しいでしょうかね。ぜひちょっとお伺いをしたいというふうに思います。財務省山田官房審議官。お答え申し上げます。税関職員の制服の調達についてのお尋ねですが、税関の制服の調達には今ほど先生からもご指摘ありましたし、先ほど河野大臣からご答弁ございましたように、自衛官の制服の調達の場合と異なり、 WTO 政府調達に関する協定が適用され、国内製造と海外製造に差別を設けることができないこととなっております。このため使用書におきましても国内製造に限定する旨の記載はしていないところでございまして、この点についてはご理解いただきたいと考えております。なお WTO 協定にのっとって調達した結果、これまでもまた現在におきましても使用している税関の制服はジャケット、スラックス、ネクタイ、ベルトなどすべて国内製造品となっております。委員長。鈴木君。ありがとうございます。そういう答弁なんだというふうに思いますが、ちょっと私もまだこれ調べきれておりませんので、他のですねやっぱり国は果たして本当に どうしているのかということも含めて、なかなか日本は WTO 協定真面目に守る国でありますから、真面目に守っちゃうわけですけども、いろんな解釈のこれ仕方があるんではないかなということも感じますので、ぜひこれからも議論させていただければというふうに思います。で、最後に地方創生についてお尋ねをいたします。第2期の総合戦略が定められているところでありますが、東京圏への一極集中、いかに是正していくかということが課題だというふうに思います。ただ、そのときに一番肝心なのは、国がさまざまな制度、もしくは予算を用意をしても、それを実際に地域で使える人材がいるのかいないのか、これがいる地域は
チャレンジができますし、まあ、いない地域はただなんとなくこう見ているしかないということなんだというふうに思います。で、国のですね、今ある2つの制度について少しご提案をさせていただきたいと思います。まず1点目は地域おこし協力隊です。で、地域おこし協力隊は、まあ、現在都市部に在住の人が、まあ、特に若い世代の人が地方に行って就任ができるということな制度でありますが、現実はですね、若い世代どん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 人の数が減っている中で、今後地方の首長さんたちとお話をするとどういうふうに地域おこし協力隊使いたいですかということを求めればですね、皆さんおっしゃるのはこれからやっぱり海外のインバウンドに対してプラスに働くような人材ができたら欲しいと思っているという首長さんが結構います。で、そうすると外国化できなきゃいけませんし、できれば海外の人の感覚で、仕事ができるような人がいいんだということになると、実際は外国の方でもありがたいという話が、まあ、多々あるわけです。で、まあ、その中でですね、やっぱり私は今後検討した方がいいんじゃないかなと思うのは、これからですね、やっぱ直接海外の方であっても地域おこし協力隊として自治体が採用ができるということも考えられてもいいのではないかなというふうに思いますが、まあ、その点についてのご見解をお伺いをいたします。総務省佐藤官房審議官。地域おこし協力隊、平成30年度で全国で5500人を超える隊員、1000以上の自治体で活躍をしております。今委員からご指摘ありましたように、外国籍の隊員、これも大変受け入れの希望が増えておりまして、同じく平成30年度で54名、受け入れ団体48団体となってございまして、インバウンド誘客の対応でありますとか、あるいは国内外への地域の情報発信、こうした活動を行って大変ご活躍をいただいていると思っております。この地域おこし協力隊ですけれども、そもそもの制度の趣旨が都市から地方への人の流れを作るということでございますので、住所地については原則として国内の都市地域に住民票を有する方が条件不利地域などへ移動するということを要件といたしておりまして、外国籍の方についても同じような取り扱いとさせていただいているところでございます。なお令和元年度からジェットプログラム、これを終了した外国人の方については要件を緩和しまして、同じ市町村内でなければですね、次の条件不利地域等に行きまして活躍できると、隊員として活躍できると、そのような環境も整えているところでございます。隊員数について令和6年度に全国で8000人に増やすという目標を掲げておりまして、制度や活動事例の一層の PR に努めているところでございます。今後とも今首長さんからのご要望等もあるというお話ございましたけれども、自治体からの意見等もですね、広くお伺いをしながら地域おこし協力隊制度のさらなる充実に向けて取り組んでまいりたいと考えております。鈴木君。ご答弁ありがとうございました。ぜひですね、この自治体の皆さんにとって使いやすいように取り組んでいただければと思いますし、またこれからもぜひ相談をさせていただければというふうに思っています。で、最後にもう時間もありませんので1点だけ、地方創生の人材支援制度があります。で、官民挙げてですね、大体霞が関から役人の皆さんが副町長とか企画官とか言ってですね、自治体にこう派遣をされて、さまざまな地方創生に資する政策をやるわけですが、私がちょっと問題だと思うのは、自治体の皆さんから見ると霞が関の人材は欲しいんだけど、民間の人材はあんまりよく分かんないから、なかなか手が上がらないということがあるんだというふうに思っています。で、民間の人材の中には民間でしかできないことを今までやってきたわけですから、ブランド戦略であったり霞が関にできないこともやれる人材が多々いると思いますが、今後ですね、この民間人材の活用、どのようにですね、進めていって地方創生にプラスにしていくのかということをお伺いをして終わりたいというふうに思います。質疑時間が終了しておりますから、簡潔に一言でお願いします。ごめんなさいね。高橋地方創生推進室次長。
はい、お答え申し上げます。地方公共団体の民間人材の派遣につきましては、地方創生人材支援制度において取り組んできたところでございます。他方でご指摘のとおり、地方公共団体が新たなプロジェクトに取り組む際には、情報通信技術であるとか、観光などの専門的な知識が求められることが多く、そうしたニーズに合致する民間の専門人材を派遣する新たな仕組みの構築が求められていると承知してございます。これを踏まえまして、まず技術革新のスピードが速い、人材ニーズも高いデジタルの分野につきまして、デジタル専門人材派遣制度を創設いたしました。これはあらかじめ市町村への派遣意向のある企業を募って、派遣可能企業のリストを作成いたしまして、これを地方公共団体に提示いたしますとともに、そのリストに掲載された企業からの派遣者の受け入れを希望する、そういう市町村を募りまして、両者の派遣に係る調整を行っているものでございます。現在は令和2年度からの派遣に向けて調整を行っているところでございます。そうしたデジタル専門人材派遣制度などの情報などを踏まえながら、デジタル以外の分野にも対象を広げるといったことなども検討いたしまして、民間人材の派遣拡大に向けた取り組みを進めるよう検討してまいりたいと考えてございます。ありがとうございました。これにて鈴木紀一君の質疑は終了いたしました。次に